なんかでっかいですよね。はい、いらっしゃいませ。サンロードの花園です。いつもご視聴いただきまして誠にありがとうございます。6月も半ばになりましたね。6月に入りますと、この果物コーナーにはですね、ビワが並び始めるんですよね。ってことで、本日はビワご紹介しようと思います。はい、ということで今回はですね、こちら大分県産の田の浦ビワですね、こちらご紹介していこうと思いますけども、こちらご覧ください。一つがね、なんかでっかいですよね。私ね、こんなでっかいビワでね、多分見たことないんじゃないかなって感じぐらいのね、もう本当大きいんですよね。私が持ってるんでね、ちっちゃく見えるかもしれませんけども、このビワ大きいんですよね。どのくらいだろう、ゴルフボールよりかは大きいですね。ゴルフボールより一回り大きいくらいかなって感じの大きさなんですよね。大きいですよね。でね、大きいと味どうなんだろうって思いますよね。ってことで早速試してみようと思います。チャンネル登録してね。はい、ということで皮剥きました。ほんと一個でっかいな。それではいただきます。ビワの中でもね、これ甘い方じゃないですかね。でね、やっぱり大きいんでね、食べ応えあるんですよね。こんな食べ応えあるビワ初めて食べた。でね、このね、渋みもいいですしね、この甘さと渋みのバランスめちゃくちゃいいですね。でね、後味がめっちゃいいですね、このビワ。ね、なんだろう、甘みが残ってるんですよね。ビワってこんなに甘かったっけって思うくらいのね、この後味、甘さがね、残るんですよね。その甘さもね、しつこい甘さじゃなくてね、もう優しい甘さっていうんですかね。このビワめっちゃいいですね。チャンネル登録してね。ということで、大分県産の田の浦ビワ、ぜひですね、お試しいただければと思います。もうね、一つ一つが大きいですし、食べ応え、ありますよ。まだね、ビワにしては結構甘いんでね、もうほんとおすすめですよ。ぜひですね、旬の果物、田の浦ビワお試しいただければと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。はい、本日はご視聴いただきましてありがとうございました。このビワね、初めて見た時にですね、でかいなって思ったんですよね。ねえ、こんな大きいビワ私初めて見たような感じなんですよね。確か。ねえ、私が普段見るビワってね、これよりちょっと一回りちっちゃいぐらいの感じなんですけども、これね、ほんとでっかいんでね、多分見られたらびっくりすると思いますし、まだね、でかいだけじゃなく、味も保証いたします。ぜひですね、こちらの田の浦ビワお試しいただければと思います。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければ高評価にチャンネル登録お願いいたします。それでは、だんだんだー。まだチャンネル登録しとらんと、そらいかんばい。チャンネル登録せんといかんばい。はよしなっせ。ほら、チャンネル登録しなっせ。